めんどくせえ力だな。ああ。それが取り柄なんでね。 その通り。これがこいつの本来の能力。いくら低迷の再生力がすごかろうと、物質の動きが停止する絶対0度かじゃ、クソの役にも立たんぜ。絶対0度だと？これで思う存分切り刻める。やるぜ、シン。 暇はねえだろうが。メレフ、そのまま動くんやないで。残念だったな。ハナ、くらえですもん。邪魔だ。ハナ、ドラ。 こんなところで倒れて黙るか。もういい、やめて。レックス、私たちに関わらないで。そう、これが私たちの望み。私たちの力はレックスたちを苦しめるだけ。それならそんな力なくなった方がいい。楽園に行きたいって言いましたよね。 私たちの本当の望みは、楽園に行って父様に私たちの存在を消してもらうこと。それがこの世界のため。だから放っておいてくれれば、それでいい。放っておけるかよ。既存一つ抜けるたびに君の痛みが伝わってくる。痛みが一つ増えるたびに君の心が泣いてるのが分かるんだ。なんだ、 いよいよ頭がいっちまったか。目の前で女の子が泣いてるってのに、そんなの放っておけるわけないじゃないか。ここで私たちがいなくなっても、あなたはいつか楽園へと行けるだから。それじゃ意味がないんだ。俺は君と行きたいんだ。楽園に君と二人で。約束だろ。 俺は君のために楽園に行く。君一人だけのために楽園に行ってみせる。だから行こう。そして確かめよう。君が何のために生まれてきたのかを、俺たちと君の未来がどこに向かおうとしているのかを、俺を信じてほしい。俺は君のために二度と世界なんて焼かせない。だから君のすべてを俺に、 新しい剣だと。
Hikari! Gomenne, Rex. Demo, mou daijoubu. Mou, mayowanai. Kore wa... Sono hou ga kakkoii desho. Thank you! Mina! Ikuyo! Oh! リベンジだね!